おはようございます。今日は助手席が倒せるようにキッチンを縮小した動画です。音声付きで再編集させていただきました。どうぞご覧ください。前回の動画でスリーウェイ冷蔵庫を取り外しましたが、助手席が倒せるようにキッチンを縮小したいと思います。まず冷蔵庫を撤去していらなくなった金属板を外しました。奥のベニヤ板がボロボロだったので断熱材と木材を取り外しました。骨組みが丸見えです。キッチンを縮小するため天板にマスキングテープで印をつけて、印に沿って天板をジグソーで切りました。で、キッチンの天板を一部撤去しました。天板の角を丸く切って外しておいたモールを取り付け、天板の側面に掘った溝に差し込んで、とりあえず天板は完了です。いよいよ助手席を倒せるように助手席の後ろの板を切ります。なんとかジグソーで板を切って、少しリクライニングできるようになりました。さらに切ってフルリクライニングできるようにしました。奥さんに助手席に横になってもらったら板がギリギリで気になるとのことで、さらに板を切りました。今回の改造で撤去した木材です。カットした板とピラーの鉄板の間にぽっかりと空間がありますが、断熱材が入っていませんでした。空間に断熱材を突っ込み、段ボールで型を取ってカットしたベニヤ板をネジで留めました。別動画にアップしたセンターコンソールの改造で使ったシート生地が余っていたので貼ってみました。ホームセンターで1m498円の CR 押し出しスポンジっていうのを 2m 買ってきました。このスポンジの帯を板に貼ってシート生地を巻いてベニヤ板の間に挟むようにして大型のホッチキスで留めました。助手席から見るとこんな感じです。助手席を倒した時に腕が板に当たるかもしれませんが、スポンジを入れたので当たっても痛くありません。助手席を倒せるようになったので丸見えのキッチンと壁を塞がないといけません。ホームセンターで買ってきた板をキッチンの側面に合わせて切りました。色が合わないので水で薄めたステインで少しずつ色付けしていきます。色はこんな感じですかね。あとはニスを塗ってこの板は完成です。次の動画では雨の入ってくる冷蔵庫のルーバーを撤去します。今回の動画は以上になります。ご視聴いただきありがとうございました。